2016年7月20日、中国のポータルサイト、評価頭上が、1930年代に日本で作られたエンジンを動かす様子を紹介した動画記事を掲載した。この動画では、1933年の佐藤式焼き玉発動機を動かす様子が映っている。はじめは電気モーターの力を借りているものの、その後ポンポンと音を立てて動き始めている。これを見た中国のネットユーザーから様々なコメントが寄せられた。日本のエンジンは確かにすごい。大日本のものは中国製より何百倍も強いが、1930年代にこんなものが作れたのか。やっぱり中国よりすごい。これこそ真の匠の精神だな。30年代だぞ。30年前とは違うんだぞ。日本製品はやっぱりいい。敬服せざるを得ない。日本の技術が進んでいることは否定しようのない事実だ。これは日本の機械がどれほど良いかではなく、日本がいかに進んだ国だったかを説明している。30年代ですでに我が国の70年代に達していたんだ。中国と日本の差は、中国は利益を追求し日本は技術を追求するところにある。なぜ日本製品はこんなにも長持ちするのか。中国人は日本人からよく学ぶべきだと思う。中国の4大発明こそ天下無敵。これって石炭の燃料なんだろ？もはや骨董品じゃないか。中国のものはとてもいいよ。俺の車は2年でエンジンが壊れた。また新車を買わせてくれる祖国には感謝だ。煙いなぁ。アメ車はもっと古いエンジンが動くんだか。要は整備と部品だな。大戦期の日本の自動車のエンジンなんてボロクソに言われてたんだが、W、百式、統制を米ソの一流クラスの発動機と比べちゃうとどうしてもな。戦後も基本設計を継続使用していたあたり、二流国が手堅くまとめたとは言えるんじゃね。戦後だってアメリカに輸出したのがサンフランシスコの坂取れないって散々だったとか。高価な発電機を買ったからメンテしながら大切にしたってのもあるんじゃね。古いものを大切に利用してる人も尊敬しなきゃ。また新車を買わせてくれる祖国には感謝だ。こういうあたりはうまいと思う。本日は動画をご視聴いただき誠にありがとうございました。できましたらチャンネル登録をお願いします。こんなものが作れたのか。やっぱり中国よりすごい。これこそ真の匠の精神だな。30年代だぞ。30年前とは違うんだぞ。日本製品はやっぱりいい。敬服せざるを得ない。日本の技術が進んでいることは否定しようのない事実だ。これは日本の機械がどれほど良いかではなく、日本がいかに進んだ国だったかを説明している。30年代ですでに我が国の70。この動画では、1933年の佐藤式焼き玉発動機を動かす様子が映っている。はじめは電気モーターの力を借りているものの、その後ポンポンと音を立てて動き始めている。これを見た中国のネットユーザーから様々なコメントが寄せられた。日本のエンジンは確かにすごい。大日本のものは中国製より何百倍も強いが、1930年代にこん2016年7月20日、中国のポータルサイト、評価頭上が、1930年代に日本で作られたエンジンを動かす様子を紹介した動画記事を掲載した。また、新車を買わせてくれる祖国には感謝だ。煙いなぁ。アメ車はもっと古いエンジンが動くんだか。要は整備と部品だな。大戦期の日
本の自動車のエンジンなんてボロクソに言われてたんだが、W、100式統制を米ソの一流クラスの発動機と比べちゃうとどうしてもな。戦後も基本設計を継続使用していたあたり、二流国が手堅くまとめた現代に達していたんだ。中国と日本の差は、中国は利益を追求し日本は技術を追求するところにある。なぜ日本製品はこんなにも長持ちするのか。中国人は日本人からよく学ぶべきだと思う。中国の四大発明こそ天下無敵。これって石炭の燃料なんだろ？もはや骨董品じゃないか。中国のものはとてもいいよ。俺の車は2年でエンジンが壊れ